電力よく聞けよ。九州電力よく聞けよ。九州電力よく聞けよ。仙台原発再稼働反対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 。避難計画どうなるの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 。火山の危険はどうしたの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 。仙台原発再稼働反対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 。このビル7階九州電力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 。九州電力目を覚ませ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 。原子力発電に未来はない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 。どうする放射性廃棄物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 。原子力発電に未来はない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 。このビル7階九州電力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 。九州電力よく聞けよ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 。原子力発電に未来はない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 。事故が起きたら大惨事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 。100年続く大惨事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 。九州電力目を覚ませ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 。原子力発電に未来はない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 。このビル7階九州電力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 。九州電力よく聞けよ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 。仙台原発再稼働反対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 。再稼働反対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 。仙台原発再稼働反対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 。このビル7階九州電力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 。九州電力よく聞けよ。九州電力よく聞けよ。何度でもよく聞けよ。何度でもよく聞けよ。仙台原発再稼働反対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 。絶対反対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 。仙台原発再稼働反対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 。絶対反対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 。絶対反
反対。このビル7階九州電力、このビル7階九州電力、九州電力覚えとけ。覚えとけはい、ー。パス再稼働皆さんお疲れ様でした。そして有楽町ご走行中の皆さん、そして付近で店舗等を営業されている方々、大変お騒がせいたしました。これにて目の前のビルディング7階に東京支社を構えています九州電力株式会社に対し、九州電力仙台原子力発電所の再稼働をぜひともやめていただきたいという抗議活動を終了させていただきます。大変お騒がせいたしました。そしてご参加ありがとうございました。